どうやって給料ってできるんですか？受験勉強して社会的に偉くなっていじめてた人間を見返すんだ。毎日15時間やって早稲田に受かったって感じ。早稲田の学校も80年も解きました。それでは始まりました、もちえチャンネル。さあ、今回はですね、やってまいりました。はい、はい、早稲田大学教育学部国語国文学科4年生の浜井と申します。はい、出てきました。はい、給料浜井ですね。でございますね、苦労しました。給料だけに、はい、言っていきましょう。お願いします。そんな浜井さんなんですけども、まあ、今やね、はい、バンカラジオやトマホークの、はい、チャンネルでありがたいことに呼んでいただいて、エキストラの方ですよね。はい、エキストラでございます。ただ発狂するだけっていう。そうです、親父ギャグ言って発狂するだけっていう、はい、そこは森哲さんと一緒ですけど。なんで違うわ。いやでもすごいじゃないですか、バンカラジオなんて今一本一本の動画100万再生超えですからね、うん、いやそれに出させてもらえるっていうのがもう嬉しいですよね。じゃあもう街でめちゃめちゃ小学生から声とかかけられるんじゃないですか、うん、いや小学生があんまり住んでるとこじゃないので普通に答えたちょっとここら辺ボケるべきでしたちょっとボケていきます、はい、ボケていくトマホークの、 あの闇のチャンネルでは、闇のチャンネル、自分よりもヤバいやつらみたいなのをたくさんね、そうですね、世の中はこんなに自分の上位互換がいるんだって思わせてくれるチャンネルですよね。そんな浜井さんなんですが、一体じゃあ浜井さん自体は何者なんだっていうのをね、掘り下げていこうかなと思いますね。はい、よろしくお願いします。はい、なんで給料なんですか、そもそも。どうやって給料ってできるんですか。私が入った高校が偏差値40の高校で商業科だったんですね。はいはいはい、まあ、全然勉強を私もしてなくて、はい、学校に入ってもしてなくて、うん、そのまま高卒で就職するんだろうなって思ってたんですね、はい、うん、そこで僕いじめられてしまいまして、ああえげつないいじめを受けてたんですけれども、まあ、列挙しますと、もう列挙する、はい、野球部入ってたんですけど、野球部だったんですね、野球部やってたんですけど、遠征先のホテルで全裸にされてローカル化されたりとか、あの局部の写真を撮られて、はいはい、中学の同級生とかクラスメートにさらされたりとか、はい、駅のホームがあるじゃないですか、はいはい、あそこで上半身裸で空気質させられるとか。基本裸系なんですね、じゃあ今やられてることとあんま変わってないですね。まあそうですね、裸一貫で東京号に来ましたんでそっからどうなったんですか。まあ、そっからどうにかしていじめた人間を見返してやりたいなと思って、はいはいはい、でも見返す方法が分からなくてネットゲームにのめり込んじゃったんですよ。どうして自分を発散する手段が分からなくて、はいはい、ネットゲームで人を殺す系のゲームやってて、おいおいおい怖い怖い怖い、はい、その時に大学生がいっぱいいたんですよね、そのゲームに。はいはいはい、FPS サノンアタックってゲームやってたんですよ、はいはい、まあ、その時に大学に行ってる人から大学に行ったら行っちゃうみたいな話を聞いて、あ、そう、ゲーム中にこういろんなコメントが来るってことですか。あ、そうです、コメントで連携したりして打ち合ったりするゲームなんですけど、はい、終わった後の雑談とかで大学の話を聞いたりとか、へー、で大学行きたいなと思うようになって、うんうん、受験勉強して社会的に偉くなっていじめてた人間を見返すんだってなりました。おー、あ、じゃあ別にその人にサドンアタックで復讐だとかではない。まあその人に肉体的に復讐っていうのは考えなかったですね。あ、よかったです。なんかツイッターによく出てくる漫画の広告みたいにならなくてよかった。そういうのはない。いや、これはちょっと僕も望んでないところだったんで、自分はすごくなったんだっていうのを出していこうと。あ、そうです。なるほど、そういうきっかけでやったわけです、はい、今慣れてますかそれで。いや、まだまだですね、まだまだですね、今恥をさらしていっております。周りの人間がみんなその勉強をしてこないような家庭だったんで、はいはい、何か一つ飛び抜けるためには勉強かなって思ったのがあって、うん、あとやっぱり自分が将来働くとなった時に役立つものを考えた時に勉強で得る教養かなと思ったんですね。ほうほうほう、うん、多分勉強やることが人を見返すことにもつながるし、うん、将来の自分にもつながるなと思ったんです。もうかっこいいこと言ってるじゃないですか発狂してるだけの人と思えない。そこで早稲田をどうして目指したんですか。まあ、早稲田大学のキャンパスに行ってすごく感動したっていうのが一つあって、八丁目なんですよ早稲田一本にしたのは、うん、最初受験勉強始めた時はとにかく人が知ってる大学に行きたかったんです。なるほどなるほど、うん、東大か京大か早稲田みたいな、田舎の兵庫の丹波っていうところ育ってたんですけど、ああ、こういうそれ丹波にです育ってたんですけど、鉄郎がですね、まあ鉄郎じゃなくて九郎ですけどね地元の人たちがすごいなと思ってもらえる大学に行きたかったんですね、うんうん、それはやっぱり早稲田だったんですか。はい、キャンパスに行った時にこの荘厳な風景に感動したみたいな。ああ、受験しに行った時に。あ、そうです、ここで勉強したいなっていう思いがずっと頭を離れなくて、うん、まあ4学部受けて、うん、絶対落ちたなって確信したんですけど、うん、なんか早稲田多分来年受けるから情報を得たいなと思って新宿の紀ノ国屋書店とかで早稲田の書籍探してたんですよ。はいはい、そしたら早稲田魂っていう、お、はいはいはい、うちのチャンネルにも、ね、まあ、出てくる。あ、そうですね、ガーディアンの方々ですよね、はい、で早稲田魂っていう冊子を見て、まあ、買ったんですけれども、まあ、その中にその上原
さんっていう方がいらっしゃって、16時間40分勉強して、まあ、フランと言われてる大学から賛同の年齢で早稲田に入ったと、うんうん、すごいなと思って、うん、この人が低い学力から1年で早稲田に這い上がったんだから、うん、自分もこの人みたいになりたいなと思って、うん、同じ塾の早稲田塾を選びまして16時間40分できなかったですけど、うん、毎日15時間やって早稲田に受かったって感じ。その4つ受けたやつはどこだったんですか？八郎目に受けた時は教育学部のなぜか英文を受けて、英文だったんですか？なぜか英文受けて、はい、あと社学、うん、小学部とあと文ですね、はい、文校受けてたんですね。あ、そうなんです。情報が何にも入ってこなくて、うんうん、地元の通ってた塾の先生に早稲田どこが一番いいですかねって聞いた時にまあ社学とかだったら入りやすいよっていう。東京行ったらとんでもないでしょこれ。とんでもないでしょ。なんていう情報を。10年前で止まってんですよ。あ、昔の社学で、それは鈴木貫太郎がいた頃の社学ですよ。それは鈴木貫太郎さんもすごい方ですけどね。まあ、でも仮面もやってたんですよね。あ、そうです。仮面を、まあ、大学で2年、はいはい、編入した龍谷大学で2年で合計4年仮面やったまま卒業してしまって、最初の会社を10日で辞めて、まあ、受験勉強がしたかったから10日で辞めるんですけれども、うん、本当か。はい。本当に受験勉強がしたくて、それしか考えられなかったんですよね。無鉄砲に仮面で卒業まで行ったんですね。仮面で卒業まで行きました。すげー、それ仮面浪人。はい。で、職場仮面浪人が始まるわけです。はいはいはい。まあ、だから昼会社に勤めながら夜予備校に通って勉強っていうのをしてました。はあ、それ何年やってますか？2年半続けまして、お金は営業しながらやってたんで、ああ300万円ほど稼いだんですけれども。あ、営業しながらじゃなくてですか？何ですかこれは。営業っていうんですか？営業え、そういうんだよ。愛嬌。ああ、なるほど。うん、韓国語で営業っていうんですか？営業。いや、ごめんなさい、韓国語やってるんで。プインプインとか、プインプインプンプン触ったぞ。それでやったわけですね。そうです。最終的にはね、合格できたわけですから。いや、もう本当にだから今までの人生無駄じゃなかったなと思いますね。受かったのは教育の国文だけですね。あ、教育の国文だけで文とかは全然ダメだったんですか？はい、そうですね。文、文校も受けたんですけれども、はい、まあこれはもう絶対受からんなっていう出来で。文文ハロー YouTube はダメだったんですね。文文ハロー YouTube ダメでしたね。さすがやっぱ森哲さん頭を変えてない。で、入ってみてどうでした？素晴らしい4年間でした。あ、もう終わった感じです。大学にほぼ行かなくなっちゃったんで、今週1回の教職の授業と、はいはい、まあ、ゼミに行ってるだけですから、はい、単位取り切っちゃったんで、ほぼ。でも早稲田は卒業する？すると思います。九郎ゼロ流ですね。おお、ゼロ流で多分卒論さえ出せば卒業できます。どうするの今後？就活するんですか？いや、実は今教員採用試験の結果を待ってまして。はい。受かってりゃいいなーって感じですね。教師になるのが一つ夢だったんですよ。はい。どうなのかなーって感じですね。え、国語で？はい、国語科の教員。高校生ですか？中高で。あ、中高で今やってて、はい、じゃあまあ普通に公立で。そうですね、公立を一応受けて今結果待ちですね。ギャグが公立区、僕には公立の方がいいかなっていう。なるほど、公立区だけいいね。まあ公立もいいですね。そうかな、公立は良くないと思う。勉強した時はどうだったんですか？英語参考書とかありました？結構参考書もう買いまくって、はいはい、もう何をから手をつけたりか分からないっていう状態になってしまって、うん、早稲田教育何が良かったとかありました？竹岡博信さんの英文10項ですかね。ああ、あれ好きですね。上下シスタンがやっぱ神がかってたかなと思いますね。うん、はいはい、他どうでした？国語とか日本史もやったんですか？漢字は語呂語のやつを使いました。逮捕されてますからね。話題にしてよかったのかですね、これ。古文もゴロゴを使ってたのと、うん、あと増田塾で配られてた古文単語帳をやってました、うんうん、日本史は本当にいろんな参考書をたくさんやってたくさん解いて問題になれたって感じです。早稲田の過去も80年分解きました。80年分 ?80 年って何、字が違う時代じゃない？カタカナと漢字が混ざってるなんかな。一つの学部を80年じゃなくて、いろんな学部を合わせて80年だから、教育20年、文15年、文15年とかそんなんです。なるほどなるほど。じゃあこれからは教員で。教員になれたらいいですけどね。どうですか皆さん、教員でやってきたら。いや、こんな教員多分嫌ですよね。もう一発目からギャグ言ってて、最初はもしかしたらちょっと反応してくれるかもですけど、多分ギャグが鬱陶しくなるんじゃないですかね。ギャングのごとくギャグをぶちかましますから。それあんまりうまくない。数学の高田先生と同じエピソードになります。数学の高田先生、はい、文章じゃなくてですか？じゃなくて、お笑い芸人の高田先生。もう最初お笑いでバーンとやったけど、その後みんながこんなやつみたいなソース感になっちゃった。最初だけ面白いだったけど、その後全然ソース感にやってみんな好かないわけですね。ソース感っていう、ソース感だけにね。ソース感だけに。さあ、ね、はい、もうスカンク並みの力なんですけど、はい、いいです、もうイケスカンでもいいですけど、はい、いきます。チンギスカン、はい、チンギスカン。
トマホークとかに呼ばれるのはどうして呼ばれたんですか？これ多分バンカラジオの話からしていた方がいいかもしれない。はいはい、バンカラジオはどうやって呼ばれたんですか？もともとバンカラジオっていう YouTuber があって早稲田で活動してるっていうのはしてたんですけど、うん、入った年の、まあ、1年生の時くらいですかね、うん、10月くらいに1回こういう経歴なんですけど使わないですかっていうのを送って、はい、一旦返信が来たんですけど、はいはい、帰ってこなくなっちゃったんですよ、はいはいはい、なんか後で聞いたり聞いたら、いや九郎のおじさんとか怖かったって。ああ聞いたに聞いたら大丈夫だよ、聞いたに聞いた、はい、はい、まあだから多分もうメールでは無理だなと思って直接会いに行った方がいいなと思って、はい、キータが当時働いていた武道家っていう、まあ、ラーメン屋があるんですけど、はいはい、まあそちらに行って名刺渡して、よかったら動画で使えませんかっていうので太郎トークの出演が決まったって感じですね。売り込んだわけですね自分を。そうです、営業しといてよかったなと。さすがプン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 、佐藤多さんで、それで動画に出るようになったわけですね。そうです、それからまあ継続的に呼んでいただくようになって、やっぱり最初の太郎トーク私以外で出てたのが、まあ、一郎のキータと二郎三郎三郎で九郎っていう、はいはいはい、で合計18郎のメンバーだった。はいはいはい、ありましたね。まあ、そちらが多分バズって77万とか8万再生くらいあるんですよね。多分それから継続的に呼んでいただくようになって、うんうんうん、ツイッターも始めていろいろ休止期間も経て、自分だけバンカラジオ聞いたとか言うんですけど発信してないのに自分だけ発信を続けてたと。なるほど、なるほど。一応許可取って、あ、はいはい、うん、そこでトマホークの目に留まったんですか？トマホークですね、鷹の目のようにですね、止まったわけですね、はい、九郎がおるってなって、トマホークさんもなんか、はい、バンカラジオ見てくださってたみたいで、もともと認知していただいてたみたいなんですよ、はいはいはい、それでなんか一度、まあ、四郎のフッカーっていう方が出た時にお話もらったんですけど、はい、その時ちょっと怖いから断ったんですよね。でももう一回なんか関東に来るってなった時に、はい、まあ、藤井四段とか、はいはい、ルシファーさんっていう、まあ、四郎の三流の人とか、うん、九郎で二三の人とかいらっしゃった時に、まあ、自分も声もう一回かけたんですよ、ね、はいはい、まあ、それで継続的に出させていただくようになったって感じですかね。じゃあこれからの目標は教員以外にありますか？書籍を出したいですね。書籍？どんな本？自分の人生を語る、それがなんか反面教師になって多くの人に読んでいただけるような、まあ苦労とかけて、苦労とかけて苦労しました九郎だけにお浜入れっていうので出していくわけですね。はい、徒労に終わっちゃいけないですね、重労には。なるほど、重労働しちゃいますから。そうだったら、おお、いっぱい出しますね、テロップがめんどくせえじゃあぜひ出版社にもアピールしといた方がいいんじゃないですか？はい、お願いしますそこは普通よろしくお願いします。じゃあ下になんかツイッターとかで貼っといて、あ、はい、ツイッターを最優先でよかったら、はい、フォローしていただけると嬉しいです。はい、気がついたら見るようにしてください。お、気がついたら自分が、いや、その人が気がついたらその人が気がついたら、いやもう見るんでしょはい、まあ、ね、うざかったらミュートしてください、ね、ぜひたどり着いたら見てください、ね、はい、今回は本日さんに呼びに行きました。ありがとうございました。ありがとうございました。